はい、どうもこんにちは、カバノです。獣道に出ます。12月30日、時戸さんとやります。なんで俺が時戸さんとの対戦を希望したんかっていうと、まあ正直言っちゃって、俺が今年一番結果出たプレイヤーかもしれないですけど、時戸さんが今世界で一番強いプレイヤーだと思ってるからです。そして俺がずっと負け続けてきたプレイヤーだからです。自分は本当に今までこの人に負け続けてきました。大会だけじゃなくて練習もずっと負け続けてきました。自分が東京に出てきた時、プロが集まる対戦会があって、みんな5本選手のルールで対戦してたんですよ。もちろん東京出てきた時の当時の俺は時戸さんどころか誰にも全然勝てなかったんですけど、まあまぐれで勝つこともあったんですよ。なのでまあどのプロにもね2回3回ぐらいは勝ったことあったんですが、時戸さんには本当にずっと勝てませんでした。ほぼ毎日対戦してたのに一度も勝てなかったんです。で東京に出てきて半年ぐらい経った頃、ドミニカで初めて5先1回勝てたのを覚えています。もうね死ぬほど嬉しくって握手を求めました。なんで握手を求めたのかはわからんし、時戸さんも絶対なんだこいつって思ったと思うんですけど、まあ半年くらいほぼ毎日対戦してきて、そこでようやく初めて勝ってるんですよ。どんだけ異常なのかを分かってほしい。どれだけ負けてきたのっていう。普通の人だったらね、なんだかんだ手抜くじゃないんですけど、どうしても人間だから、またこいつ勝てねえのに挑んできたよ。つって、ちょっとプレイがね、適当に雑になったりするんですよ。それはまあ手抜きっていうか人間だからしゃあないところあるんですけど、時戸さんはマジでそういうのがなかったです。その頃の俺めちゃくちゃ弱かったと思うんですけど、毎試合全力でやってくれたなって思います。そこのドミニカからね、ちょろちょろ勝てるようにはなってきたんですけど、多分時戸さんとの5先通算成績は1対9ぐらいだと思います。もちろん俺が1年。てか本当に1あるのか怪しいぐらい。そして東京に出てきて1年ぐらい経って、ようやく俺も少しずつ大会とかで勝てるようになってきて、時戸さんとね、大会で当たるようになったんですよ。ただ本当に毎回大事なところでボコられてきました。一番最初に当たったのが第1期トパンガチャンピオンシップだったんですけど、それの B ブロック予選。ここはね、どんなスコアで負けたのかっていうと、0対3で負けました。あ、ちなみにまだ時戸さんが5期使ってる時ですね。しかしなんとか B ブロック予選自体は2位という成績で残ることができたんで、決勝リーグに上がれることになったんですよ。なので、1位通過の時戸さんと、また決勝リーグで再戦することとなりました。これは俺ラッキーと思って、予選の3先では負けたけど、今度こそ絶対負けねえっつって、予選の借り返したるぜっつって、意気込んで臨んだ決勝リーグ。知ってる人も多いかもしれないですけど、時戸さんに0対7で負けました。それが俺が YouTube 始めた頃に投稿した、時戸戦で波動拳対策を死ぬほど考えてきた話ってやつなんですけど、これ面白いのが予選から通算すると0対10で負けてるっていう、あんなに惨めな思いしたのはマジで今までないよ。今までの人生でない。2先の大会とかで負けるのとは話が違う。あんな大舞台で。トパングリーグってやっぱ輝かしい舞台じゃないですか。そんなね、華やかな舞台で、やっと俺もここまで来れるようになったと思ったら、そんな矢先に 10-0 ですよ。10-0 で負けるんですよ。まあでもね、俺ね、自分で言うのもなんですけど、超しつこいです。勝つまでやり続けたるっていう。次こそは勝ったるっつって、気を取り直してまた練習し始めるわけですよ。ただ、またこういう舞台で、こういう化け物たちとやり合うためには、その前に、まず自分が上手くなるとかの前に、まずは生活の基盤作らなあかんなっつって。じゃないと、その時スポンサーさんとかもいなかった。有名でもないし、成績も何も残ってなくて、本当にお金なかったから、もう一回あの舞台立つためにも、もう一回リベンジするためにも、どうにかしてまずは生活の基盤作らなあかんって思って始めたのが、ちょうど1年半前の YouTube なわけですよ。そしてそういう SNS とかを頑張った甲斐もあって、ドミニカの人たちが日本人オンリーで招待制大会を開いてくれたんですけど、ブリンクオールスターってやつなんですが、なんとそこで成績もね、大して残ってなかった俺を招待してくれて、おっしゃ頑張るぞ。その時コロナで大会とかも全然なかったから、ここでどうにかして爪痕残したるっつって、しかも1回戦の相手は時戸さん、おあつらい向きなわけですよ。リベンジジャンス来たっつって、結果はどうなったかっていうと、レバーから人棒に移行して1ヶ月も経たないくらいの時戸さんにボコボコにされました。また負けるわけですね。しかも人棒に移行して1ヶ月とかなのに、そして大して実績もなかった俺だから、なんで実績もないこんなやつ招待したんだみたいな、めちゃくちゃコメントで言われたり、 Twitter の DM とかで、なんでお前みたいなのが出てんのとか、まあめちゃくちゃ言われるわけですよ。まあでもね、負けた俺が悪いんですよね。だからもうさらに練習するしかねえっつって、そこで迎えたカプコンプロツアー2021日本大会。この大会は自分にとってめちゃくちゃ転機になりました。この後にトパンガチャンピオンシップ優勝できたのはこの大会のおかげだと思っています。この大会のおかげっていうか、まあ時戸さんのおかげだなって思っています。どうにかどうにかね、トップ8にウィナーズで残ることができて、もうすぐで優勝、晴れてカプコンカップに出場できると。しかも俺まだタイトルとかも何も持ってなかったんで、是が非でも優勝したいと。そこでウィナーズトップ8の初戦、相手は時戸さんでした。ルールは3本選手で、まあ先に2本取られるものの、もう本当にタイムアップ3連続とかいうすごい勝ち方をして、残り2カウント、間に合わない、逃げ切った。
なんとかなんとか根性でもう2本取り返して、どうにかフルセットフルラウンドまで持ち込むことができたんですよ。今日こそは勝ってみせると思ったんですよ。そしたら最後の最後に時田さんの前歩きに対して投げを出してしまって、そこを後ろ下がられて投げスカを刈られて終わりました。ちょっと見てほしいんですけど、仮にここ普通に鳥戸さんに投げられても投げからエイジスで跳ね返って CA コンボで倒されてたんで、結局どうしようもない二択ではあったんですよ。絶対に投げを出したらダメってわけじゃなかったんですが、俺はこの試合を死ぬほど後悔しました。何に後悔したかっていうと、相手が投げをしてくるのを読んで投げを出したわけじゃなかったんですね。もう鳥戸さんに近づかれちゃったから思わず投げを押してしまったってのが正しいんです。あれだけずっと練習してきたのに、全部のプレーにちゃんと理屈つけるように練習してきたのに、結局最後の最後で何も考えないようなプレーをしてしまったのが悔しくって、本当に後悔しました。さっきも言ったけど、別に投げを出すのが不正解な場面ではありません。ただ本当に何も考えずに投げを出してしまったんですよね。その何も考えずにやってしまったってのが本当に嫌で、結局俺はどんなに練習してきたつもりでも、最後追い詰められたような場面では何にも考えるようなプレー、クソみたいなプレーしてしまうんだなって。もしこの局面でしっかり場を整理して、しっかり考えに考えて後悔のない選択肢を取れていればなってすごい思いました。こんな感じで後ろ下がりの守備をしてくるって読むことができていたんであれば、台足をもし振れば勝っていたし、投げを読むんであればジャンプしたら逃げれた。よりによって一番中途半端な選択肢を取ってしまいました。もうこの日からずっとこの試合が頭の中で再生されて、本当に悔しくって。でもし次もう一度こういう場面が、本当に切羽詰まった追い詰められた状況が来たとしても、絶対に最後まで考え抜いて後悔のない選択肢取ろうってずっと頭の中で思ってたんですよね。でその後インテルの大会とかでも時田さんにボコられたりするんですけど、まあその話は置いといて、そしたらね、そういう場面が来ました。本当に日本で一番強いやつを決める第3期トバンガチャンピオンシップ最終戦、樋口との試合でした。ルールは7本選手で、先に俺が6本取ってマッチポイントになるんですが、6対2の状況から樋口が3連勝してきて、スコアが6対5になったわけですね。ここでもしもう1本取られたらデュースになってしまって、まあ、結構連勝されてて、勢い的にもデュースになったらかなりきついという状況でした。そんな中、コーリンの体力はもうミリで、外部は残り体力200みたいな場面があって、コーリンは玉抜き技もないため、牽制技の優秀なガイルに対して、もうほぼほぼ勝つのは不可能みたいな、そういうラウンドがありました。もうザ・切羽詰まってる状況ですよ。超追い詰められてる。ただ、俺は今回この状況を前回の時予選と違って、整理できていました。しっかり考えることができていました。もうこのラウンドは普通にやってもきついと。だから相手が前に歩いてきたところに台足を合わせてやると。そうしたらそれがリーサルになって勝てるって整理できていたんです。そんな中、外部の前捨てが来ました。そこに台足を刺すことができて、そのまま優勝しました。いやもうこれはいろいろあった。おお、何がこれ、何が起こるのこれ。ゲージが溜まった。前捨てから投げをされていたのはもちろん負けていたんですけど、自分の中でそこで投げ抜きをしたところで、きつい状況は依然変わらないっていうことをしっかり考えて事前に整理することができていたんで、勝つことができました。台足が絶対の正解っていうわけではありません。前捨て投げされていたらもちろん負けてるし、普通に打撃重ねられても負けてる。ちょっと後ろ下がられてしゃがんで待たれても負ける。全然これが正解ってわけじゃないんですけど、土壇場の土壇場でも絶対に手なりのプレーをせずに考えた末の選択肢を取るっていうことができました。それで優勝することができました。ただね、なぜかこのトバンガチャンピオンシップ俺優勝したんですけど5勝1敗なんですよね。1敗してるんですよ。誰に負けてるんかっていうと鳥尾さんなわけですよ。今回獣道で勝負するにあたって、まあ大半の人が俺が負けると予想すると思います。まあでも結局俺はそういう状況の方が燃えるんですよ。俺が大学辞めて東京でゲームするって言った時、大学とかの友達は何言ってんだこいつ、低迷で見てきたし、格ゲーをやってる人らからも今からスト5やったところで何十年も格ゲーしてるおじさんたちに勝てるわけないってめちゃくちゃ言われるわけですよ。でもそれを俺は覆してきました。今回も覆したいと思います。ではまた30日にお会いしましょう。